はい、皆さんこんにちは、ともです。今日は伊豆名に来ました。そうで、今日はですね、ガマラーの噂のガマラーです。はい、レッツはヤッホー大から大丈夫。今日はゴールデンウィークっていうことで、ゴールデンウィーク前なんですよ。さあじゃあ釣りにあれとかじゃゴルフロそうですね。まあ自分がこんまり釣ったら皆さん文句言えないと思うので釣れからです釣れんかったらどうする釣れ方マックっていうかあるじゃあ自分は2泊3日そうだよな2泊3日やるのでちょっと1匹ぐらいはね釣れるだろさすがに。いずれですかここは上堤防っていうところですから今日はもう一丁前にテントもあってさっき変形しちゃったけど倒れるぞ今日倒れるぞ。緑と黄色の麦が入ってる。俺こっち行っていい？よし。今日は久々の砂糖じゃない鳩。今日鳩といつものラグラス2500番そろそろリール変えたいけどな。つかんくなるかなかったらこいつが壊れたら買います。でもシマノのリール欲しいな。ハイパーうん。マジ？うん。グルクンだ。ラッキー。来た。うん。オキメジオキメジいっぱいいるな。なんでコッパグレってやつなんだこれ。おいびっちゃやばい、釣るの上手くなってる来た。なんでこれ。うわ、切られた。バチったな。えぐい。来たわ、そこだわ。うわ来たー。うまっ。
やばああ、瞬間移動しとった。怖っ。いなく。うん。そこ取れてます。そこ取れてます、自分。なんで味久々の魚。本当によ。はい、釣れません。全然釣れません。もうポイント移動。帰ろじゃあ、上堤防の超過報告を今からします。あ、定義重い。やばい。お何これ。誰が持ってきたこれ。うわー、確かに網の中から見る映像もいいな。でかいや。映像に収めるかちょっと50はあるな。手切るんだよ。尻尾あぶよ。よし。でかい。これやばいな、貝になってたな。さあ。よし。やりましたよ皆さん。ハリス何号だった？ハリス4個。4か。貝針7号。かっいいな。これと、まあグルクンとか変なちっちゃいイラブチャーと、はい。キメジとキメジとイラブチャーとグルクンです。あ、死んでる。こいつはもうあれじゃん、一番の。かっいいな。でっかさ。いいな。やばい、消えた。なんで？ああ、オッケーオッケー、消えてん消えてん。おお。よし。出てもらえるか？映像を残す。いいよ俺は。ハイエネしない。いいよ俺。ハイエネしない。しねまあそんな感じで。トカジャチャレンジ成功ということで。場所移動しよう。場所移動。皆さん、松岡沖なんですけど、だいたいこれは沈め専用沖なんですけど、この水汲みに水入れて待て浮くじゃないですか。でだいたいまあ渋々これちょっと入れすぎ、1、2個抜いた方がいいんですけど、ちょっと1、2個抜きますね。はい、1、2個抜いた状態がこれですね。渋々大体自分このぐらいの状態で使ってます、いつも。なのでぜひ参考にしてください。
おどこあるんだよ。でかいし。でっか。また同じのだ。いい。これいっぱいいるんだな。オッケー。どこだ。よし。よし。よし、来た。伊勢観覧萩。40。いいね。最高。よし。
スカリ入れてこう。うわ、でかかったっすね。え、ダメ。え、きつい。うわ、でかかったっすね。逃がすか。引いたな。うわ、でっかい。でっかいな。ちょっと厳しいって。オキメジでかっ。でかいでかいでかい。
あこいつか、さっきから食ってたのは。いいサイズが。ふう。えぐいわ。うい、足ぐらいある。やばっ。でっかっ。いいね。最高。うわ、えぐいな。はい、これから超過報告を行いたいと思います。今日釣れた魚はこちらです。大きめじですね。うわ、でかっ。こいた食いたい。大きめじとニセランと池カツオですね。はい、本島帰ってきました。今回結構釣果良かったんじゃないでしょうか、皆さん。はい、頑張りました。また頑張ります。もっといいもの、もっと大きいもの釣れるんで、また自分頑張りますので、応援よろしくお願いします。あと今年中に1000人目指してるので、チャンネル登録よろしくお願いします。はい。で、フレンドの彼ノムさんと話したんですけど、やっぱりノムさんめちゃめちゃいい人でですね、今後伊是名島でなんか企画組んで動画撮りたいなって思っています。花笠さんとかサクパンさん引き連れて、ちょっとなんか伊是名島の猛者たちを対決を申し込もうかなと思ってるので、それかなんか交流を持てたらいいなっていうふうに思っています。はい、そんな感じですね。では皆さんご視聴最後までありがとうございます。また自分頑張りますので応援よろしくお願いします。では皆さん次の動画で会いましょう。バイ。